HO ゲージサイズのライブスチームを、1号、2号と製作しましたが、次は、さらに高性能でより汽車らしい見た目の、ライブスチームを作りたい。それには、新しい蒸気エンジンが、必要だ。これまで搭載した蒸気エンジンは、首振り式というもので、構造が単純で小型化に、向くものの、エネルギーのロスが大きいという欠点があった。なので、今回はピストンバルブ式を、製作する。これは構造がやや複雑なものの、高性能さが期待できる。これを HO ゲージの車体に入るサイズで、作りたい。低圧でも回転するものの、貨車を引くにはトルクが足りないようです。よろしい、ならば改良だ。まず、ストロークを長くします。これにより、力点が中心から遠くなり、トルクが増します。さらに、片押し式を両押し式に改造します。これは、1回転に2度ピストンが押されるため、トルクと回転の安定性が向上するはずです。